川口オリオさん、こんにちは。お元気でいらっしゃいますか。関東地方、梅雨の季節に入り、雨が降っています。でも、雨は好きでなくても雨は必要なように。皆さん、雨の季節が恵みであるように、イエス・キリストはあなたに恵みです。あなたを救います。神はその一人を保護のにこの世を愛された御子を信じる者が一人も滅びないで川口の皆さん、こんにちは。ロボネットネットワークです。私は牧師の神田直樹です。イエス・キリストの愛を教会でお話しするとともに、川口の駅前でもイエス・キリストの愛をあなたにお伝えいたします。イエス・キリストはあなたの救い主、信じるだけで救われます。この方をどうぞ心に受け入れてみませんか。今日がチャンスです。神はあなたを愛しています。皆さん、イエス・キリストを信じたら救われます。ぜひこのキリストをあなたの救い主として知っていただきたいと思います。おどどくばかりの恵みなりき、このおみの
パンチの皆さん、イエス・キリストはあなたを愛してます。あなたの救い主です。信じるなら天国へ行きます。そして幸せな人生。私たち人間はただ外見だけ、お金だけ、また物やそういうものだけではない、心の幸せもあるし、また体の健康もあるし、また私たちの環境も。皆さん、あなたの人生を変えるお方、今日イエス・キリストをあなたにお伝えいたします。 Jesus loves you and so do I。 イエス・キリストはあなたを愛してます。私たちもあなたを愛してます。大家好、我叫盖茨奇，相信耶稣，耶稣爱你，我也爱你。喜ばれませよ、超能感の南部牧さん、みんなイエス見ですよ。イエスに対してのサラミだ。イエス・キリスト、あなたを愛してます。こんにちは。あなたの人生を変える。皆さん、人はいつでもどこからでも変わることができる。素敵なバンドのコンサート行って気分が良くなるだけで人は変わらない。でもイエス・キリストのもとに来るならあなたは救われます。イエス・キリストを信じて永遠の命を、幸せを、救いを受けてください。君は愛されるため生まれた。君の生涯は愛で満ちている。君は愛してます。永遠の神の愛は我らの出会いの中で身を結ぶ。君の存在が私にはどれほど大きな喜びでしょう。イエス・キリスト、あなた愛してます。君は愛されるため生まれた。今もその愛受けている。君は愛されるため生まれた。今もその愛受けている。あなたの人生を変える聖書の言葉。人はパンだけで生きるのではなく、神の口から出る一つ一つの言葉で生きる。あなたは愛されている。聖書が神からあなたに送るラブレターです。神はあなたを愛しています。イエス・ジーザー・ラスミー。イエス・イエス・キリストはあなたを愛しています。聖書をたった一言の言葉、一曲の歌に表すとしたら、皆さん、聖書全部を一曲のゴスペルに表すことができるんですよ。それは、主がこんなちっぽけな私たちを、あなたを愛している。神があなたを愛している。皆さん、それが聖書のメッセージなんですね。イエス・キリストを信じて永遠の命を受け取ってください。今日あなたにプレゼントいたします。愛を持って生きて行こう。ただ君手を取り合ってイエスのため生きて行こう。愛の光の中を
イエス様あなたを愛してます。私の人生は愛が満ち溢れ、愛し合う心、イエスは教えてくれた。川口の皆さん、イエスキリストあなた愛してます。傘は雨をしのぐことができる。でも壊れた傘では濡れてしまうでしょ。同じように皆さん、あなたと神の関係が壊れてから、人生、私たちの歩みの中で苦しみ、悲しみ、怒り、そんな時にキリストをあなたが知っていたならば、傘が雨をしのぐように皆さん、あなたの人生を助けます。神はあなたを愛してます。神はあなたを愛してます。イエスキリストを信じ、永遠の命を受け取ってもらいたいと思います。こんにちは。タジャオジョカイツチシャンシエス、イエス愛にあなたを愛されています。一つの命が生まれる前から、あなたの名を呼ぶ涙の祈りがある。どこにもあなたに変わる命はない。大きな希望とかけがえのない人、皆さん、あなたは愛されている。しかし愛がわからない、それは罪があるから。罪を許し、あなたを救うためにキリストは十字架にかかって死なれました。イエスキリストを信じたら永遠の命、天国行きます。一つの命が生まれ、イエスキリストあなた愛してます。どこにもあなたに変わる命はない。大きなイエス様、君は大好きだよ。イエスキリストはあなたの救い主です。あなたがイエスキリストを信じるなら救われます。赤ってテンションが上がるカラーなんですよね。
もやる気も出ます。そうそうそう、あのアントニオ猪木がもし青だったらね、ちょっと闘牛も赤で燃えるように、まあ、しかし今日あなたにテンション上がるか上がらないかよりもあなたの人生を変えるイエス・キリストをあなたにお伝えいたします。神と出会い新しい人生を一緒に踏み出してみませんか。イエス・キリストを信じたら救われます。あなたを本当に愛してあなたのために死んでくれた神イエス様がいる。イエス様生まれたクリスマスの日、人間の赤ちゃんとして来られた。人間の赤ちゃんは怖くないよね。皆さん恐れるな、大丈夫だ、そう言われた。そのメッセージの先にイエス様、人間の赤ちゃんがいた。人間の中で最も弱い姿で来られた。そしてあなたを救われます。イエス・キリストを信じたら救われます。主にすがる天国へ行きます。そして
幸せな人生が待ってる。こんにちは、元気ですか？雨が降っておりますが、しかし皆さん、あなたのテンションは無理しなくてもキリストと出会ったら上がる、幸せになる。私を支えている原動力何でしょうか？それはイエス・キリストが私の友達であってくれる、それなんですよね。今日ここを通るある方々は有名なアーティストのコンサートへ行くことでもう頭がいっぱいかもしれない。しかしそのコンサート行く前にあなたに伝えたい、イエス・キリストはあなたの救い主、あなたを愛しています。美しい深きともなるイエスは罪となる霊に飛び去りたもの。イエス・キリスト、あなたを愛しています。川口の皆さん、キリストはあなたを愛しています。美しみ深きともなるイエスは我らの弱きを知皆さん、お元気ですか？イエス・キリストの愛を月一度伝えてあります。あなたのハートを、あなたの本当の幸せをもたらすお方、イエス・キリスト。2年連続川口は最も住みやすい町と、まあ、認定された。誰が選んだか分かりませんけどね。なぜ川口は住みやすいんでしょうか？素敵なあなたがいらっしゃるから。でも本当に幸せで住みやすい川口に本気でしたいなら、イエス・キリストを信じ、この川口にイエス・キリストをお迎えください。天にいます我が父よ。
戦闘機があってね、涼しそうですね。お元気ですか？雨だけどね、イエス様信じたら心ハッピーになります。まあ今日から関東も梅雨の季節に入りましたけれど、まあ、しばらくねジメジメしますけどね、この雨が秋の収穫につながっていくんですよ。そして私たちの人生に大切な大切な雨なんですね。ですから皆さん、雨を感謝し、ちょっとあなたがねイエス・キリストって聞いたことなく、ちょっと苦手かもしれない、イエス・キリストがあなたを救い主なの、この方を信じ、この方と出会い、新たな一歩を踏み出してくださった、キリストはあなたを愛しています。イエス・キリストを信じたら救われます。ここに命の水が溢れ流れる、罪も汚れもない清められる、上かわくものすべて満たされてゆく、命なきものすべて花を咲かす、ここに命の水が溢れ流れる、罪も汚れもない清められる、飢え渇くものすべて満たされてゆく、命なきものすべて花を咲かす、すべてが生きるその水が癒し、その水は命、すべてが生きる、その水は満たし、私は生きる、あなたが源、我が命力とこしえに、あなた
川口の皆さん、こんにちは。伝道者牧師の神野直樹です。私たちはロボ伝道ネットワークといって、イエス・キリストをあなたに伝える、月一度この場所をお借りしてジーザスをあなたにお伝えしています。今日は聖書をプレゼントしております。よかったら一冊もらってってください。主を見つかいよ、全地よ褒めよ、月よ星よ太陽、空よ海よ宇宙よ、全地よ褒めよ。川口の皆さん、あなたの人生を変えるお方、それはイエス・キリスト。あなたは愛されている。どうぞ、それな神がいる。あなたは愛されています。あなたは愛されている。皆さん、ただいい言葉を語るだけじゃない。イエス・キリストは人間の姿をとって神なのに、あなたを救うために十字架にかかってくださった。良きサマリア人の例え話知ってますか？良きサマリア人は具体的に、皆さん、私たち人間ってね、自分のことばっかり考えて、そしているんじゃないでしょうか。もちろん自分のこと考えなきゃいけませんよ。人のことばっかり考えて、でも私たちは神から愛されていることが分かったら、もう今度はね、自分のことばっかり考えなくてもよくなる。人を愛し、人を助ける、そういう人に。皆さん、そのためにまずあなたを愛してくださっているキリストと出会ってほしいです。イエス・キリスト、あなたを愛してます。どれだけ人を傷つけたら、自分の愚かさに気づくのだろうか。どれだけ人を裏切ったら、自分の醜さに気づくのだろうか。本当の愛を知らずに育ったから、自分のことしか考えられずさ。だけど、どんな人でも見捨てないで、優しく迎えてくれる人がいる。oh, oh, oh, 愛と希望を伝えるために歌い続け、
歌い続けるゴスペルライブ。神主の皆さん、あなたの人生を救ってくださるイエス・キリスト、イエス・キリストを信じたら救われます。こんにちは。喉が渇いたら水を飲む、麦茶を飲む。皆さんそうですよね。喉が渇いたら喉が渇いたら水を飲む。皆さん心が渇いたらイエス・キリストのところに来てください。イエス・キリストあなたを救います。こんにちは。小さなお坊ちゃんも、また学生の皆さんも、キリストがあなたの救い主です。コロナにも負けない強い十字架にかかって死んだけれど復活して今も生きてます。私のお墓の前で泣かないでください。そこに私はいません。川口の皆さん、今日はコンサートに来られた方もいらっしゃるかと思いますけれど、皆さんイエス・キリストに会ったらコンサート行くよりはるかに、コンサートもいいよ、でもイエス・キリストに会うもっと最高です。聖書をプレゼントしてます。よかったら奥様の素敵なお姉さんどうぞ聖書
聖書を持ってってください。キリストは復活されました。君は光になって畑に降り注ぐ冬は太陽のようにきらめく雪になる沢鳥になってあなたを目覚めさせる夜が星に千の風になって歌ってるかというとイエス・キリストが墓を空にしてもうキリストは死んでない。なぜ2022年なのか分かりますか。キリストは2022年間生きてるからですよ。そしてあなたを救うために今日も待ってる。神はその一人をくださった者にこの世を愛してくださった。イエス・キリストを信じたら救われます。
こんにちは。イエス様、あなたを愛してます。皆さん、イエス・キリストを信じたら救われ、天国に行くことができます。今日がチャンスです。身を、今は恵みの時、今は救いの日、今日がイエス・キリストを知るチャンスです。こんにちは、お元気ですか。小さなお嬢さん、大きなお嬢さん、中ぐらいのお嬢さん、ちょっと年を召したおじさん、いろんな方いらっしゃって、みんな神に愛されてます。年取った人が悪いんじゃないんです。女の人は時々年を聞かれたくないとか、あとは嬉しくない、誕生日祝ってもらっても、そういう人もいますよね。でも年取ったらいいことはあるんですよ。天国が近いんですよね。皆さん、私たちは永遠に生きていく場所は天国です。だからこの地上は間もなくお引越し、もう間もなく引っ越しするんだから、もうあんまり未練残さないで行きましょう。準備をして、もう最大ね120年、まあでも長いよね120年。でもイエス・キリストを信じたら天国へ行けます。イエス・キリストを信じましょう。こんにちは。あ、来たね。あ、来たね。
救いのために、こっちに行ったぞ。あなたはお二人並んでください。
ヶ月一度の私たちのストリートライブ、また街頭演説に巡り会って出会うことができたあなたに祝福をしたいと思います。あなたに幸せがありますように。
ーザスイズセービア、ジーザスイズローブ、イエスキリストを信じたら救われます。すべての人は見る、いないな力、暗闇を照らす真の光、失望新しい歌を歌おう。
すべて万軍の主の御使いよ天地よ褒めよ月よ星よ太陽空よ海よ宇宙よ
Hey.
の皆さんをイエス・キリストを愛しています。イエス・キリストを信じたら救われます。Ah.
あなたは来られたの。あなたは来られた。救いの道を与えて世に下り来られた十字架により命君は愛されるため生まれた。
間私たちのストリートライブとまた街頭演説を通してキリストの愛をあなたにお知らせしてまいりました。本日この時間で私たちの活動終了になります。最後にお伝えいたします。イエス・キリストはあなたの救い主として来られました。人は神によって作られ、神と共に生きる存在として作られました。しかし神から離れて、それが罪だと語ります。今日あなたにイエス・キリストを信じたら救われる、そして幸せになる、天国へ行ける、皆さんにそのことをお伝えして心からお勧めして、本日の私たちの活動を終了いたします。どうもありがとうございました。皆さん愛してます。イエス様とどうぞ出会ってください。ありがとうございました。活動終了いたします。どうもありがとうございます。皆様集まっていただいて、最後に、閉会したいと思います。ありがとうございます。娘がよく考えられます。